今日も元気に遊ぼうイデボーです。どうも、今日も元気に、お話ししたいです。はい、コレクターズチューブの超金担当の、岡崎と申します。せいさん、今日もよろしくお願いします。はい、どうも、よろしくお願いします。今日は何ですか？今日ね、はい、実はあら、何これ？パッケージができてきたんだよねっていうのもうほぼ最終製品なんですけども、はいはい、これめっちゃ可愛いですね。はい、超合金ロボコン。はい、50周年記念バージョンということでね。うわすごい、これも50周年記念のそうそう、また50年前の、作品の話をするけど、頑張れロボコンっていうね特撮番組があって、そこからの、アイテム化、当時も実はこの超合金のロボコンが出ててあったんですね。それのある意味、50周年を記念して復活させましたよみたいな。おお、そんなエモいアイテムを今日は紹介してくれるんですね。はい、そうです。今日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは早速やっていこう。バンダイマニア。じゃあ早速ということで、これね多分ね箱状態見せるの公式には初めてじゃないかな。おお、初なんですね。そうだね。はい。なのでせっかくなんで開けてみようと。はい、お願いします。ね、楽しみだな。開封するよ。はい。このねパッケージがね、また一応当時のパッケージデザインを若干オマージュしてます。若干オマージュしてるんだ。大きく違うところもあるんだけど、それは後で説明するね。ありがとうございます。何が違ってるのか。なるほど。これね、ほら発泡スチロール。あ、すごい。発泡トレーに入ってるというね。はい。ほら、こんな感じ。わあ。これももしかして当時の感じを。当時のやっぱりその超合金ってやっぱ基本その発泡のトレーに入ってたから、最近のおもちゃってほらブリスターそうですよね。あれに入ってるんだけど、やっぱここは超合金のね復活ということで当時っぽく発泡トレー、これも一応こだわって発泡トレーに入れました。いいですね。ロボコンとあとちょっとこうなんかそうですねモザイクみたいなものが入ってるんですけど、じゃあ早速この中を出しながら遊びましょうか。はい、お願いします。はい、箱から出したロボコンがこんな感じ。うわー、かわいいですね。これ可愛いでしょ。なんかツヤツヤしてて。ちなみに僕ロボコンあんまり詳しくないんですけど、どういうロボットなんですか？すごい可愛いですけど。そうね。頑張れロボコンっていうね、特撮ドラマがあったんですけども、1974年から放送がスタートしてて、ロボコンっていうのは基本的にはそのなんていうかな、人間たちのお手伝いをするために作られたロボットなんだけど、悪の組織と戦うとかそういう話じゃない。じゃないんだ。ミサイルパンチ打ったりとかそんなんじゃない。そんなんじゃない。で基本的にはロボコンってロボットと根性合わせてロボコンみたいな、そういうことですか。そういうなんかコンセプトがあったみたいなんだけど、頑張れロボコンっていうタイトルの通りに人間たちのためになることをしようと思って頑張る話なんだ。頑張る話なんだ。だけど基本的にちょっとドジっ子なのね。あら、そうなんですね。ちょっとそういう頑張りすぎて失敗するけど、そこがそのちょっとそのコメディになってるみたいなことで。なるほど。でロボコンって実はそのガンツ先生っていうね、やっぱロボットのその先生がいて。その先生が、いろんなそのこういうお手伝いロボットたちの活躍をチェックしてて点数つけてみたいな。そう本当にもうまさにもう番組の終盤でそのガンツ先生から採点されるんだよ。で100点を目指して頑張るんだけど、いつも0点。ロボコン0点って言われちゃうわけ。あんまり器用じゃないんですね。そうだけどここはちゃんと頑張った結果、ちょっと失敗もするけど、っていうところが可愛らしいというかね、愛らしくて。すごく人気になった作品。なんだか聞いてるだけでも心が温まりそうな。そうで、これハートがついてるでしょ。ついてますね。100点だとハートマークもらえるんだけど、ロボコン1個だけ持ってるんだけど、いつまでたっても100点が取れないからずっと1個しかないみたいなね。なるほど。そういうのもあって、で実は僕も当時小学生で毎週見てましたよ、ロボコン。本当ですか。じゃあでロボコンのことを応援してるんだけど、なかなか100点取れないなっていう。いつか取ってくんないかな。今週も0点だみたいな。そんなのが当時のダメだった自分たちのね小学生と気持ちがリンクする感じで。なるほど。なんか楽しかった。当時のおもちゃとかも人気だったんですか？そう。でも実は番組が始まった頃にはまだ超合金が出てなくて、テレビが人気になってすごい番組もね長寿番組になったんだけど、ロボットなんだから超合金欲しいよみたいな声に応えて発売されたんだけど。すごい人気になっちゃって、当時そのロボコン以外にもいろんなロボットが番組の中に出てくるんだけどね、結果的には他のロボットたちも含めてすごいこのロボコンシリーズのラインナップがいっぱい作られたっていうね。超合金の歴史の中でもわりかし特殊な位置を占めるというかね、記念碑的なキャラクターの一つです。
すごい、じゃあ熱狂的な人気があったんですね。そう大人気でした。当時の超合金もよくできてたんですけど、はい、ほらこの手とかね、なんかこのバネみたいな感じがこれね、なんとね、手も足もね、なんかこういうその金属のこうパイプを使ってるわけ。はいはいはい。でボディももちろんダイキャストだし、このハサミみたいな手、これもね、ダイキャスト、金属でできてるんだけど、このロボコンのね特徴をいろいろ見ていこうかな。はい、ぜひこだわりポイントを教えてください。はい、まずロボコンっていろんなことが実はロボットができるんだけど、はい、これ、ね、背中にねこんなね穴が開いてるんだけど、はいはい、ね、真ん中ねありますね。こういうパーツがあります。おや、プロペラですか。はいはいはい。これを背中につけると、ロボコンってね、劇中で背中からこのプロペラが出てきて、はい、このプロペラが回転して空を飛べるっていう、ああ、かわいい、いいですね。はい、でしょ。でこれフリーでこう回るようになってるから、はい、こう息吹っかけると、おい、すげえ、すごいすごいすごい、こういうビューンってね、はい、手でやんなくてももう息で、すごい、ほらね、これ楽しいギミックですね。はい、これでそのロボコンの飛行モードが再現できますっていう。これは当時の超合金にもこのパーツがついてました。はい、こういうことができるようになっています。あとロボコンね、胸のね、ハッチがね、ガチャンって開く。おい、すごっ。めっちゃメカメカしいですね。そう。これもね、当時のロボコンの、魅力の一つで、はい、この胸のハッチの中に本当にこのいわゆる機械が入ってるんですよ。ロボットだからっていうことで、はい、でね、テレビって書いてるでしょ。はい、本当だ、書いてる。これテレビモニターがついてるわけ。はいはい、で当時の子供からするとここにテレビがあるっていうのがいいなって思って。いいなと思いますよね。当時ほらテレビってまだまだ、一家に1個しかないような時代だから、自分の専用のテレビがここについてるみたいなのがやっぱその当時の子供としてはなんか面白いなと思ってたんだね。すごい、ロボコンにもテレビついてるんだ。そうでこのねガソリンで動くのよ。劇中ではね。でガソリンのこうね給油パイプがついてたりとか、そういうところがそのロボットらしさを劇中でも再現していたし、それをこの超合金もこういう風に再現してますよっていうね。この辺のデザインも当時の超合金のねデザインをそのまま再現していますと。やっぱそのまま再現してるってすごいロマンあっていいですよね。このフォルムも含めてね、当時の人気だった超合金を再現しているんだけど、だけど実はそれなりにやっぱ50周年記念ということでね、当時からちょっとアレンジして書いてるところもちょっとあります。おお、どの部分だったりするんですか？例えばハートマークがピンクでしょ。はい、可愛いです。これなぜか当時の超合金でこれ黒だったんですよ。黒。ハートは黒。劇中はピンク。僕もね子供心ながらに、なんで黒だったんだろうっていうのがあって、確かに。だけどその今回の復活バージョンはテレビのデザインに合わせて、ハートマークピンクで、これ担保印刷で再現しています。なるほどなるほど。でもね当時はね実はピンク色のシールがついてたのよ。ピンクのハートの形したシールがついてて、それをこう貼ってくださいみたいなことだったんだと思うんだけど、お腹に印刷してる部分は黒だったんですよ。今回も最初からこのピンクでねちゃんと劇中通りにやろうっていうのと、あと足ってこの靴ね、足いいですね。ポテッとして可愛いですね。ここもねなぜかね当時黒だったわけ。でも劇中のロボコンってね足銀色なんですよ。なんでこれもいわゆる劇中に合わせてシルバーで塗装して再現しましたということで、超合金のロボコンとしてはまさにその劇中のカラーリングとね、スタイルを今回再現しましたよ。なるほど。当時ロボコンを見てたせいさんがなんか自分の直したいところを直すっていうのがすごいロマンがあるというか。でも多分なりに、黒が入ってた方がいわゆる超合金のおもちゃとして締まりがあるなとか、そういう判断もあったんだと思う。当時のその良さ。そうなんだけど今回は番組から50周年っていうようなタイミングでもあるから劇中のものに近づけようかなっていうのと、あくまで当時のまんまじゃなくてこの復活っていうことなんで、当時品との差別化も含めて、こういうふうに今回しています。なるほど、ありがとうございます。でさらにね、当時、できなかった大きなギミックがあって、これね車なんですけど、走りそうですね。これねロボコンのね足を外して、そこ外れるんですね。でこれつけるとこのねロボコンカーっていうねいわゆるその走行モードになるんですよ。
これ劇中もこうなるわけ。はいはいはい。こうロボコンの車体からカシャってこうね車輪が出てきて、でこの状態になって走るっていうのが劇中のシーンでもあって、はい。で当時の、超合金もこの車輪についてたわけ。はいはい。で今回大きな違いはなんとこうやって謎の動きをする。まさか。そうするとウィーンだ。動き出した。すごいかわいい。ゼンマイを内蔵しました。ゼンマイ内蔵。当時にはなく。当時にはなかった。当時は単にこの、ロボコンカーモードに、なりますよっていうだけだったんだけど、今回はあえてちょっと新しい遊びができないかなっていうことで、そのプルバックゼンマイっていうね。すげえ、プルバックゼンマイ。はい。もう本当におもちゃになっちゃうこのゆっくり走る感じ。うわ、可愛いですね。のんびり走る感じ。のんびり走るんだ、ロボコンは。で、これもね、劇中のスピード感がこんな感じなのよ、なんか。もうこんな感じなんですね。こんな感じだった。さっていく感じじゃないんだ。そう。もうこうやっているって言って。はい。コツは、車輪止めるのか。そのね、開けるとこう走っちゃうから。なるほど。だからこうやって何回かこう引くといい。ありがとうございます。コツを学びました。こう引いて、車輪塗って、じゃあ行きます。ってかわいい。そんな感じ。そうテレビのロボコンみたいに走ることができますよと。でただこれも実はこだわりがあって、こうして見せるとね、ここにゼンマイ入ってんでしょって思われがちなんだよ。じゃないんですか？これ全然実はゼンマイ何も入ってないわけ。本当だ。これこう引っ張っても何も起きない。本当だ。で実はゼンマイはロボコンのこの中にある。うわー、中にあるんだ。この中にゼンマイが入ってます。でこれはちょっとね、僕なりのこだわりで、ロボットなんだから、動力は本体に入ってなきゃダメでしょと。なるほど。で車の方には歯車しかついてなくて、あくまでこっちの動力で、こっちの動力をここに伝えて、でこれはほらもう本当にこうゼンマイ、プルバックゼンマイを巻くための車輪でしかない。なるほど。でこれがね実は結構大変だったんだよ。なんかいや大変。それこのボディの中にこの超合金のこのロボットをそれなりに走らせるためのね、重たいですしね。そう、いわゆるトルクを持ったゼンマイを仕込むっていうのが最初無理って言われたわけ。無理って言われた。そうメーカーの設計の人に「いやそれ無理です」と「入んないです」と「ロボコンもうちょっと大きくしてください」大きくするとさらに重くなるからさらに無理ですみたいな感じになって、いや頑張ってほしいそこは頑張ってくれと。でなんとか中のそのギアのね位置とかボディの内側の構造とかをいろいろ検証してなんとか動くようになりましたと。できたんだ。ただ最初の試作でできたけどあんま走りませんって言われたけど、重いのでそんなにこう普通にビヨンって走りませんと。いや絶対ね最終的に全部きれいな設計ができたら走るはずだって言うの。だけどいやちょっと自信がないです。自信がないです。作られた方が。そうか。なんで言う時はゆっくり走るって言ってくださいと。ゆっくり走るってのはどうかなと思ったんだけど、なんでパッケージにのんびり走るにしました。なるほど、いいですね。でも実際にそうできてみたらそれなりに走るじゃんみたいな。めっちゃ走ると思ってたよと。ただ確かに劇中のロボコンそんなにバーンってめちゃくちゃ速く走んないし、逆にこの超合金の塊のロボットが速く走ると危ないからね。確かに猛ダッシュすると危険だからね。このぐらいでちょうどよかった。設計だったりメーカーの人が頑張ってくれたおかげでいい感じに走るようになりました。なるほど。これがね、ここにもいろんな努力が詰まってるんですね。これ可愛らしくね走るのがいいな。可愛い、めちゃめちゃ可愛いですこれ。ぜひみんなねこれで遊んでほしいね。こうやってね。カリカリ。わー、いい。でこんな風にねパーツがついてるんですけども、でここで問題のパーツがあってちょっとねこれねちょっとねなんか見えました。手出して。なんすかこれ。ゴキブリです。ゴキブリですね。これがね問題なんだけど、ロボコンって劇中でゴキブリがすごい苦手っていう。ロボットなのに。劇中で大概このねゴキブリが出てきてもう大パニックになってそれで大失敗するみたいな。なるほど。そういう展開が多かったわけ。ロボコンといえばゴキブリみたいなね。
でこれを、当時の、超合金も、リアルに再現してて、はい、当時の超合金にこのゴキブリついてたわけ3つ。はいはい。でなんと当時のパッケージにもこれ今ハートマークがいっぱいついてるけど、はい、ラブリーですね。これじゃなくていっぱいゴキブリの絵がついてない。うわー、さすがにそれはちょっと今はちょっと身の毛がよだちそうな。さすがに今はちょっとね自粛しました。自粛しました。ゴキブリをいっぱい載せるのやめました。やめまして。はい。ただちゃんとゴキブリはついてます。はい。3つついてます。それなりにこう再現してますので、はい、嫌な人は嫌かもしれないけど、これ当時ついてたもんなんでよろしくというか、そうですよね。はい、我慢してくださいっていう。なるほど。我慢を強いるというね。我慢を強いる。今のユーザーさんにね。だけど、こんな感じのセット内容になっていて、ロボコンとプロペラと、この公開用の車輪とあとゴキブリ3つついていよいよ、発売ですというのが超合金のロボコン50周年記念バージョンです。ありがとうございます。じゃあせいさん、はいはい、復活した超合金ロボコンでいつもの写真撮影いっちゃいましょう。ね、はいはい、これ超合金のロボコン。ポーズといってもね、はい、戦うキャラじゃないからこんな感じなんだけど、いやー可愛いですね。はい、可愛らしいでしょ。はい、はい、腕とね足の金属パイプ、これ本当に効果的に使われていて、いい感じでロボット感が出ています。ね、手上げてる感じがめっちゃ可愛いです。はい、これ胸のハッチをね開くとこんな感じ。はい、内臓メカがこんな風に再現されていますと。これねテレビモニターも見えて、これがこれだったんだね。ゴキブリ来たーみたいな感じのね。でもぶっちゃけ、はい、本当にこのサイズ感のゴキブリが来たら相当嫌だよね。相当嫌ですね。ロボコンも嫌だったんだろうな。はい、これがね車輪をつけた状態。はい、プルバック走行ですね。はいはい、可愛らしいっしょ。可愛らしいです。両手広げて。バンダイマニア。せいさん今日もありがとうございました。はい、こちらこそ。これまですごいかっこいい系の超合金が多かったと思うんですよ。はい、なのですごい今回のロボコンめちゃめちゃ可愛くて新鮮でしたし、せいさんのめちゃめちゃこだわりも感じられて楽しかったです。はい、ありがとうございます。超合金って本当にねいろんなキャラクターを作ってて、かっこいいロボットスーパーロボットだけじゃないっていうところがね、ここにも現れているんですけども、特にやっぱ70年代の、ポピー時代のね、すごいヒットラインだったのがこのいわゆるコミカルロボットラインっていうのがね、あってこの後もいろんな番組が実は続いていって、でちょっと可愛らしいロボットの超合金みたいなものが、シリーズとして続いていました。はい、その中の代表的な人気者であるロボコン、今回は復活させていただきました。ありがとうございます。ぜひ皆さんもお手に取ってみてください。はい。超合金ロボコン50周年記念復活バージョンは現在予約受付中。2025年8月発売予定です。このアイテムが気になったら概要欄をチェック。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。せーの、バイバーイ。